台風9号は影響が長引く恐れがあります。また、本州付近は今日も40度に迫る酷暑が予想されています。熱中症に警戒が必要です。台風9号は現在、小笠原諸島に接近しています。31日頃まで小笠原諸島付近に停滞し、その後北上する見通しです。予報円は大きく進路が定まっていませんが、週末以降は関東方面に進む可能性もあり、今後の情報に注意が必要です。また、今日も東北から九州にかけて危険な暑さが予想されています。山形や甲府、岐阜、京都、佐賀などでは39度まで上がり、東京も36度と今年一番の猛暑になる見込みです。日中は涼しい場所で過ごすなど、万全の熱中症対策を心掛けてください。